ここはもしかしてもう。この部屋、あそこに。でも装置のよ、長年のぼ、俺が先に試して。俺一人でも大丈夫だけど。いや、やっぱりお前の意見に従おう。お前はどうすればいいと思う？そうか、それも確かにありえそうだな。うん、じゃあやってみようぜ。俺は右のやつをやるから、左のは任せた。装置の前に行って準備できたら一緒に起動させよう。おお、前の扉が開いたぞ。正しかったみたいだ。やっぱりお前の言う通りにしてよかったぜ。さすがだな。俺、友達と一緒に何かをやり遂げたのは久しぶりだ。この感じ懐かしいぜ。さあ、先に進もう。あ、この部屋、装置が4つあるぞ。ってことは。俺もそう思った。前の部屋で得た経験によれば、4人同時に装置を起動する必要があるってことだよな。くそ、ベニー冒険団が解散してなかったら。認めたくないけど、事実上消滅したよ。キャサリンさんの計らいで、ベニー冒険団って名前はまだ登録されてるけど、冒険団の人数は、もうとっくに登録基準を下回ってる。そうなんだ。ロイス、ヘッケラ、ジャック、以前はみんなベニー冒険団の団員だったけど、俺の体質のせいでいろいろなことが起きた。あいつらが冒険団を辞めるのも仕方ないことなんだ。俺もあいつらには面倒をかけたくなかったしな。ああ、最初はすごく落ち込んだけど、今はもう大丈夫だ。ベニー冒険団が俺一人だけになっても、いつか必ずテイワット中にその名を轟かせてみせるぜ。ありがとう。さて、そろそろ装置の話に戻そう。悪いな、冒険団のことを思い出して少し感傷的になってた。改めて冷静に考えてみると、俺たちが思ってた装置の解き方は先入観によるものかもしれない。ああ、俺は装置を調べてみるから、お前は手がかりを探してくれ。冒険だ冒険。ここは何もないみたいだな。すごく埃っぽいぞ。きっと長い間誰も来てないんだ。あれ、ここにノートがあるぞ。ベネットのところに持っていこう。冒険者のノート？どうしてこんなところに？もしかしたら装置を解く手がかりなのかも。一緒に見てみようぜ。やっぱり装置に関することが書いてある。このノートに書かれた文字からも悔しさがすごく伝わってくるぜ。希望を他の冒険者に託したんだ。
俺たちが彼らを失望させるわけにはいかない。ノートによれば、扉のそばにある装置には必ず一人いる必要がある。でも装置の起動順序を間違えると、その装置のそばにいる人が、ああ、ノートに書いてあるエリックの体が持たなかったってのはそういう意味だろう。何はともあれ、俺がその役を引き受けよう。大丈夫大丈夫、こんな体質だから傷を負うことなんか日常茶飯事だ。怪我には慣れてるから問題ない。少なくともノートに書かれてたエリックっていう人よりは耐えられるかもな。それに俺はお前を信じてる。お前ならきっと装置を解いてくれる。なんたって俺が見込んだ大冒険者なんだから。さあさあ、早く装置を解く方法を見つけようぜ。ノートによれば、松明の数は装置を解く順序とは関係ない。松明の床の位置が順序と関係しているのかもしれない。俺が怪我するかもとかは考えるな。プレッシャーに負けるなよ。自分の心に従って迷わずやればいい。平気平気、この程度の傷どうってことない。がっ、大丈夫、俺のことは気にするな。装置が溶けた。俺は俺は何もしてない。お前のおかげだ。早く宝箱を開けようぜ。もう待ちきれない。収穫だぜ。これが冒険者なら誰もが認める一番誇らしい瞬間ってやつか。それに宝箱だけじゃなくて、お前と一緒に冒険できたこと自体が俺にとっては宝物だ。本当か、それは光栄だ。あともう一つ気になってたことがあるんだが、今回の冒険不運なことが一つも起こらなかった。こんなの初めてだぜ。なんか奥が深いな。でもお前が言わんとしていることはわかるぜ。どんなに運が悪くてもいい時もあるってことだろ。確かにこの経験は俺に大事なことを教えてくれた。それになんとなく感じるんだ、お前の優しさと俺に対する善意が俺の不運を払ってくれたって。言葉にすると照れるな。とにかく本当にありがとう。またこうして一緒に冒険しようぜ。